皆さんこんにちは、みょうかです。今日は青くて綺麗なネモフィラの花を描きたいと思います。優しい描き方で描きますので、描き方を覚えてくださいね。まず青を用意します。青は一色だけじゃなくて水色と紫も用意しておいてください。最初に筆に水を含ませます。筆の先4分の1ぐらいに青をつけます。その状態で筆を回しながら花びらを描きます。そうすることによって筆の中に含まれている濃い部分と薄い部分が変化をつけながら紙の上で混じってきれいになります。中央は丸く白く残しておいてください。もしも間違って塗りつぶしてしまった場合には、おしべを描く前に白で丸く塗っておいてください。花は同じ青ばかり使わないで、水色を入れたり紫を入れたりするといいと思います。次におしべを描きます。おしべは紫で長く描きます。花の中央の白い部分の上の方に描いてください。全部で5つずつ描いていきます。それから葉を描きます。葉は枝分かれしてます。やはり先ほどと同じように筆に水を含ませて、筆の先の方だけ色をつけて、その筆で描いていきます。緑も一色でなくて黄緑、そして全体が青い感じでまとめるので、青を混ぜた青緑を作って濃い部分に使うといいと思います。青緑を使うことによって全体的に青が生きる感じになります。花の真ん中の下の方には緑で丸を描いておきます。お花らしくなりました。あと調子を見て、花と花の間のグリーンのところを塗ってってください。このハガキは画仙紙ハガキというハガキです。100円ショップでは画仙紙またはエンボス紙、水彩紙というような名前で売ってると思います。もし売っていなかったら、画用紙をハガキサイズに切って使ってください。ツルツルのハガキだとあまりにじまないと思います。はい、できました。皆さんも書いてみてくださいね。ほぼ毎日絵手紙をアップしております。よかったらチャンネル登録もよろしくお願いします。
こんにちは、みょうかです。今日はメルフィラの花を描きます。まず筆にいっぱい水を含んで、先の方だけ絵の具をつけます。真ん中を残すようにして描いていきます。筆には絵の具の部分と水の部分がありますので、回して描きますと濃い部分や薄い部分ができます。それを利用して描いていってください。なるべく真ん中は潰さないようにします。だいたい花びらは5枚か6枚です。感覚的に描いていっていいと思います。おしべを描きます。おしべは5つです。細長くて、紫系のおしべになってます。5つ、少し長いおしべを描いててください。それでは次に葉を描きます。葉も水を含んだ筆に先の方だけ緑をつけて、筆が濃淡になっているような状態で描いていきます。葉の形は少し枝分かれしてます。濃淡の変化をつけて、そこに少し色の違う、同じ緑でも色の違う黄緑色、それとモルフィン、それと青を少し入れたグリーンなども作って塗っていきます。それと花が青いので、青を生かすためには、少し同じグリーンでも青を入れた青緑も使いますと、全体にまとまった感じになると思います。バランスを見て塗ってってください。はい、出来上がりました。皆さんも書いてみてくださいね。とっても簡単ですよ。それではまたいらしてください。よかったらチャンネル登録もお願いします。